ね、私も AKB 新聞ほんとずっと公開待ち望んでたからめっちゃ嬉しい。え、もう12月9日なの？知らなかった。りょうじいさんありがとう。雪の結晶やったー、やったー。そう、あ、もう9日明日じゃん。明日発売じゃん。ぜひとも皆さん見てみてください。見てみてね。そうなの。りょたさんハートありがとう。はるるんさんバラありがとう。そうなの。だからすごい可愛くしてもらって、そう可愛くしてもらって、ちゃんと可愛く撮ってもらったから、そうなの。もうねすごく嬉しい。私はりょたさんハートありがとう。お、リコチメール書いてた。リコチメールめっちゃ読むの楽しい。ありがとう。やったー。え、明日か。もう今日私12月8日かと思ってた。そう、スマイルあっくんありがとう。雪の結晶ぶんちゃんハートありがとう。ティユさん I love you たくさんありがとう。うん、そう、え、友達にも紹介して。リコチがメイド着てる。メイド好きの友達いない？みんな。メイド好きの友達いたらリコチがメイド着てるからちょっと見てみてみたいな言ってみて。ありがとうティユさん I love you。 そう、でもちょっとツイッターで上げた写真がちょっと皆さんに語弊を生むというか、あの語弊を生むような、なんかちょっと足すぎたので、ちょっとみんながちょっとびっくりしたのかな、びっくりしちゃわないかなって不安でしたけど、私の足ですけど、なんかでもなんかあのリップ送ってくれて嬉しい。なんかみんなざわざわしてる。メイド好きの友達いるの？あ、リコチのソログラビア見たいので今回初めて AKB48 新聞電子版購入。めっちゃいい。ぜひとも皆様、駆動のために購買ん購読していただけませんか？メイドさんです。でも恥ずかしかった。なんか私ってそうやって可愛い扱いをされて、アイドルん？アイドル今までの人生もそうだけど、アイドルになっても可愛い扱いをされて育ってないので、人に。だからすごいなんか可愛い服を着て可愛い空間で写真撮るのが結構なんか新鮮で、ちょっと普段の私じゃないみたいだった。変な感じ、めっちゃ緊張してた。どういう扱いされてきたの？な、雑というか雑というか、なんか可愛い私可愛いとはかけ離れてますよ。だってりょうじいさんありがとう、ペンライト。ぼやっきーさん可愛いありがとう。そう、全然私可愛いとはかけ離れてる人間なので、びっくりしたよ。ここにいる人はみんな可愛いと思ってます。ありがとう。りょたさん可愛いありがとう。そう、すごく緊張しました私は。トトさんかわいいありがとう。なので皆さんぜひ、明日ですね、明日もドキドキですね。ぜひ購読してみてください。暑い。でもあれは絶対領域だったのか分かんないけど、そう、あれは私にとっては絶対領域です。あんなところ出さないもん。
ティユさん、かわいいありがとう。シワイさん、選びありがとう。可愛くて面白いから好き。ありがとうみんな。全肯定マンだ。全肯定マンだみんな。優しい。でも楽しみです。皆さん、私もどんな写真が採用されたとか知らないから、しかもどんな写真になってるのか、ちゃんと可愛いかな私。でも見てほしいな。そう、メイドさんなの。メイドさんなの。優しい。テイカーさん、ありがとう。優しい、みんな優しいです。優しいです皆様。みんななんかツイッターで可愛いとか言ってくれてるから優しいね。そう、めっちゃくちゃ高いあのツインテールしてもらってびっくりしたんです私。ここだった、本当にマジここ、頭のてっぺんでツインテールしました。あれはもうびっくりするほど高い位置でツインテールしてもらったからもうびっくりしちゃった私。テイカーさん、ハートありがとう。タッキョン、かわいい、ありがとう。そうなの。みんな優しいですね、そうやって見てくれてありがとうございます。フィルターを、フィルター、マジ触覚が生えたんじゃないかってぐらい。志とツインテールは高ければ高いほどいいのよ。めっちゃ名言じゃん。なんかこんなぐるぐるしてもらいました。メイクさんがマジで神でめっちゃ優しい方で、そう、ありがとう、優しい優しいコメントありがとう、ありがとう。そう、メイクさんがすごい優しい方で仲良くなったから、またお世話になりたい。メイクさんランキング第1位って感じ。ありがとう、 Thank you 神。ありがとう。明日高画質の写真をね、朝投稿しようかなと思う。昼、今夜、あと、告知、あの高画質バージョン、あのホームページに載ってる写真の高画質バージョンを明日ツイッターで出そうかなと思うので、みんないいねとリツイートと引用リツイートとリプ。めっちゃ楽しい。そう、めっちゃ楽しかった。なんか自分じゃないみたいだった。だって自分があんな扱い、マジ女の子扱いされてびっくりしました。マジ女の子扱いされたんですよ。そう、私がですよ。まあ、引用リツイートはリツイートでお願いします、ありがとう。私が女の子扱いされたんですよ皆さん。私がですよ。東京楽しい、楽しかった。なんか朝早すぎてびっくりしたけど、6時の始発に乗って行ったんだけど、なんか人が多くて楽しかった。なんか見たことない高い、背の高いビルがすごいあった。記憶めっちゃ、初めて行ったんですよ私、人生で初めて東京だったんですけど、すごかった。高めのツインテール推しですか皆さん、ありがとう。なんか美味しいもの食べた、それが記事にきっといつかなるから。それも見てほしい。でもすごい幸せな一日だったな。結構たくさんオフショットもあって、メイドさんのオフショットが一番多いから、メールにもツイッターにも載せていけたらなと思う。でもメールはちょっと画質が低いから、画質が低いので、でもすごいこんな感じで可愛く、撮ってもらってるから、
ぜひ見てください。でもやっぱ高画質で投稿とツイートした方がいいよね。ねえ、何のポーズ？なんかこのポーズはいやーんご主人様みたいな、そういうポーズです。いやーんご主人様やめてくださいみたいなポーズ。どこだろう、ボヤッキーさんかわいい、ありがとう。タッキュンオーナメントみたいなのありがとう。すごい。そう、メールは画質が低くなるので、まあ普通にかわいいのを載せて、ツイッターでは超絶漏れてるやつを載せようと思います。面白い。そう、ククククえ、待ち受けにしてね。じゃあご主人様やめてください、やめてくださいご主人様は、あのツイートしますね。シワイさんかわいい、ありがとう。パネルにしてくれるの最高なんだけど。最高イムニだ。そう、リコチお嬢様になったのメイドで。ありがとう。もうね、他はいいのがないんだよね。え、それぐらいなんだよね、私ちゃんと可愛く写真撮れてなくてさ、大丈夫かなと思うんだけど、大丈夫かな。でも私気づいたのが、ちょっと目の周りは濃くしてもいいみたいなメイクね、ちょっと気づいたんです。あとは雨が降るから大変は大変なことが起きるとか。ハッシュタグご主人様やめてください、ハッシュタグいやーん。でとツイートしようかな。メール読んでくれてありがとう。そう、足の写真だけを出してみました。あれがいいのか悪いのかわかんないですけど、メイド来たのは、本格的なメイドは初めて。そう、確かに私もあの高めのツインテールしたい、いつか公園でしたい。生誕とか、生誕とかで私高めのツインテールするかも。本自分のリコスワン、私リコスワンはそういう担当でいけますか。リコスワンは担当はあのそういう系でいけますかね。ご主人様をやめてください担当。でも普段なんかいじられてる、普通に普通に私全然可愛くない、から大丈夫かなと思ったけど、みんながちゃんと優しいから、みんな本当に高めスワンでいきましょう。スワンってなんだろう。他の人の生誕で、あともうちょっとだよね、やんねえの生誕あと5日とかだよね、めっちゃ楽しみ。うん、あと1週間後だ。自分リコチ、自分一番好きな髪型と衣装の組み合わせ、髪型やっぱサイドポニーが好きかも。でもサイドポニーはちょっと私自分のブスさが目立つなと思ったから、だからあのちょっと一旦中止にして、ちょっと一旦落ち着いてる髪型をしようと思います。ちょっとありがとう、優しいですね。もう私本当に可愛いもの扱いされたことがないから、変な感じだ。本当に変な感じ。た
確かに本当に変な感じ。私サイズポニーいいですか。確かに探しやすい、それこそサイドポニーは探しやすいかもしれない。なんか何も考えてない時にじゃあサイドポニーでお願いします、どこにメイドリコチがおるの、ツイッターにおりますそっか、でもどう写ってるんだろう、普通に心配なんだよ、どんな写真が撮れたのか。ちょっとまたちょっと見返してみよう自分の、あの私は高画質の思ってるんですよ。変な感じ、私って感じ、私これをでも私か、でもなんかめっちゃ撮るの上手いんですよ。そう、あの上から目線の言い方なんだけど、めっちゃあのカメラマンさんもめっちゃ可愛く、可愛いが分かる女性のカメラマンさんで、女の子の可愛いと可愛い位置とかも全部把握してくださってるカメラマンさんだから、めっちゃ可愛く撮ってくださって、本当優しいし、メイクさんも可愛いをなんかめっちゃ分かるメイクさんで、なんか私のなんか引き出してくださってめっちゃ優しいの、本当にタッキュンありがとう、 I love you そう、今は足でじらしてるけど明日は上まで見れちゃうよみたいな、そういうちょっとなんかあれを、あのそれちょっとじらしをジュラシックパークをちょっと入れてみてます。ジュラシックパーク、そうね、25日、そう25日は亀子さんがいらっしゃるので、可愛い写真を撮ってもらえるように頑張りますね。みんな優しいね、ほんと優しい、ジュラシックパークそうちょっと今はジュラシックパーク、そうちゃんと寝てくださいね寝てください。そうでも私本当にこんな可愛いもの扱いされたことがなくて、本当に可愛いもの扱いされたことないし、自分のことを可愛いと思ったことも本当さらさらないから、マジでなんかみんな優しいなと思って、ちょっと涙が出そう、ちょちょぎれそうになりました。うん、じゃあ皆さん今日は眠れませんねあ、私もね、12月はいっぱい楽しいイベントがあって楽しい、そう皆さんだけですよ、私のことを可愛い扱いしてくれる、いつも。でも今回はいろんな人に可愛い扱いされたから、ちょっとびっくりしました。でもちゃんとメイクしたら私もちゃんと可愛くなんかすっぴんの時にメイド服を一旦着たのよ。その時にすごいなんか自分が大丈夫かな今日の撮影ってなるぐらいだったから、ちょっと汗しちゃった。そう、可愛くなくてもアイドルになれちゃったんですよ世間は優しいです、私に。チームエイトって亀子さんいらっしゃいますよね、チームエイトさん、エイトさんいいなと思う、めっちゃ楽しそう。スピンバージョンのメイドはもうしんどすぎて撮れてないですよコキさん、かわいい、ありがとう。優しい。しもっていいんやで。優しい。そう、なんか、喋っていつも、うるせえ、うるせえ、リコチ黙れ、みたいな感じに、そういう、すごい雑な扱いを受けてたから、だから、優しいですね、みんな。そうです、 NHK の番組で小学校の放送室で放送していた人です。そう、 NHK の番組、そうなの、放送されてるかも、見てくれて嬉しいです文ちゃんありがとう、雪の結晶、ハッシーさんありがとう、声かわいいですね、声優さん、声優したいよね、私声優とかしたいです、でも声優じゃないです、
やーそうだね、ありがとう、優しい、みんなみんな優しい、みんな優しすぎるよ、みんな優しすぎるよ。おー言われたことないかもね、優しいよみんな、甘いね、優しいよ。頑張ります、皆さんの期待に応えられるように頑張ります。そう、今日もちょっと可愛い髪型、もうちょっと崩れちゃってるんだけど、そうそう、ちょっと崩れちゃってるんですけど、ちょっと可愛くしてもらいました。りょうじいさんありがとう、ペンライト元気、元気です。でももうなんかもう恥ずかしくて、私はもう恥ずかしい気持ちでいっぱいです。そう、ありがとうね。そうそうなのです。にめっちゃここがね、あの縮れ麺が出てくるの、縮れ麺、これはすごい、あなんか気持ちいいし、色も可愛いので好きです。黄色と緑、そう可愛くしてもらった。今日のメイクさんもすごい大好きな人で、めっちゃよくしてくださって、えあなたはマネージャーさんですかってぐらいね、めっちゃなんかお世話してくださって優しかったから、めっちゃ好き。スノーサンバラありがとう。そうそう、私メイクさんと仲良くなる率高いかもしれん。キュルルンリコチ、でももう一つの方は結構なんか大人、なんかちょっとセクシー大人みたいな、なんか結構なんか工藤19歳の色気がついに出たのかみたいな、なんかそんなショットを結構たくさん撮ってもらって、えチラ見せしたいけどダメなのかな、結構なんかちょっとセクシーチック、結構なんかもう大胆な、ちょっと 大胆にオープンザウィンドウしてる。秒で見せる、セクシー、あ違えた、あのオープンザウィンドウをしてるような服も着て、ちょっとあのちゃんとコンプラっていうか STU のコンプラは守ってるけど、私は結構、私多分露出しない派じゃないですか、だからちょっとこの露出は新しくてびっくりしましたね。私って結構 ガードが高くないですか、ガードが高いっていうか、あんまりなんかいろんなんか服が、ん肌が見える服とかあんまり着ないし、ダボダボの服とかが好きだったんで、ちょっとなんかピッチリめで、でもコートも可愛くて、私絶対こんなの 着ないような服をメイドさんが、そうちょっと、あメイドさんじゃない、メイクさんが着せてくださって、でもねコートを着てるバージョンがないからどうなるか分かんないんだけど、ちょっとメイクもめっちゃなんか可愛くしてくださって、そうなの、めっちゃメイクもなんか継ぎ足してくださって、できますよ。どうですか、どうですか、見えましたか、なんかねちょっとね、なんかどうですか、見えましたか。見えなかったよね、見えなかったよね、いくよ。あでもこれは全然か、全然なのかな、言うてどうでしょう、こういうちょっと大人っぽい感じにしていただいて、マジであのデートってこんな感じなんだろうなって思いました。なんかあの私はいつもなんかちょっと大人っぽい感じ、あ大人っぽいじゃん、男の子っぽい感じの服っていうか、なんか動きやすくて、あ見えた。見えました。そうなんかちょっとオープンザウィンドウしてる、そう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 
ちょっと法定速度と優越感って感じ。そう、なんか私いつも男の子っぽい服っていうか、なんかそれこそ古着とかダボっとしたなんか これで本当にデートに行けるのみたいな、デートの出の字もないような服を着てるから、いざ捨て落ちの彼女で、なんか捨て落ちの彼女でなんか彼女っぽい普段着ないような服を着て、めちゃなんかすごい楽しかった。そうそうなんです。メイクさんとね、スタイリストさん、それ一つになったメイクさんなんですけど、そのメイクさんマジで天才さんチームって感じだった。すごかった、本当に。そして前倉さん、ありがとう、ペンライト。そうなの、そう、髪の毛もすごい結構巻いてもらっていい感じになったので早く見せたい。なんかイヤリングもしてて、それがすごい可愛いんですよ。メイクも結構濃いめで、リップもちょっと紫色気味。多分ね、明日このちょっとセクシーリコちゃんが公開されると思うんですよね。で、前髪もなんかちょっとオイルを塗ってシースルーな感じでやってもらって、ツヤ肌リコちゃんみたいな、そう、ツヤ肌リコちゃんですみたいな感じでやってもらったんですよ。でもね、すごい雨が降ってたので、ちょっとなんか別れって感じがあってすごかった。どうなんでしょうね。そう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 、すごいなんかね、うん、なんか変な気持ちだった。そう、みんなね優しいよ。そう、うんうん、すごいキュンキュンしました。こっちがキュンキュンした。マジで本当にみんなとデートをしてる気分になったから見てほしい。そう、すごいなんか、なんか初恋って感じ。初恋って感じだった。シワイさん、ありがとう、ありがとう。リコチーペンライト、そう、なんかこれがデートなんだって思った。私、絶対緑とか着ていっちゃうよ。全身緑のタイツでおはようみたいな、おはよう、待ったヤッホーみたいなやっちゃうと思うから、絶対に学びました。これでデートはちゃんと可愛い服で行かなきゃって学びましたね。そう、ちゃんとデートは本当に全身緑で行っちゃダメですね。うん、え、そうですよ、私女子クラスだったんで、女子マジで疎外女子クラスだったんで。そうだよ、のとじまへぐらさん、ハートありがとう。そう、ちょっとなんかいいなと思いました。楽しかった、なんかピチピチリコちゃんって感じだった。ピチピチになりました、ピチピチティーンって。あ、ほんと、そう、私絶対ジャージで行っちゃうし、変ななんか変なセンスの多分服着ていっちゃうから、うん、気をつけようと思いましたね。ほんと、どうなるんですかね。でも可愛くほんと撮っていただいたから、本当幸せだったよ私は。なんかあれなんかすごい、なんかね、指先まで可愛くしてもらったの。そう、いっぱいね、なんかね、うん、動画は撮ってないけど、なんかね、動画が、変な動画が撮れたりしたのでね、それも見せたい。
この日だけでどんぐらい撮ってるだろう。この日だけでこんなに撮ってる。でも結構カラフルじゃない？メイドさんと、メイドさん、これメイドさんいっぱい撮ってもらってるから早くみんなに見せたい。そうそう、早く見せたいみんなに。こっちへおいでベイベー、あなた気やすく呼ぶけど近づかないでベイベー。でも私一番、そうずっと言いたくて言いたくて我慢してた。でも一番好きなショットと服があって、それはまだ公開されませんね。一番好きなショットと服、これって本当にリコちゃんみたいな、みんなえリコちゃんみたいな感じだったと思うそうリコちゃんってなっちゃうと思う、みんなリコチみんなみんなの真似リコチ、あれリコチみたいな、こうなっちゃうと思う。そう爪がね可愛くしてもらったから、マジこのマニキュア欲しい。そうちょっとそうなっちゃうと思う。リコちゃん、あれんリコちゃんみたいな多分なっちゃうと思うそう、うん、そうなると思う。そうリコさんって感じかも、うん、リコさんだ、リコさん、リコさん多分ねリコさんって呼びたくなっちゃうと思う。うん、わかんない。でもどうなんだろう、 でもめっちゃ楽しかった。でもさこれはさ、なんかみんなと掴んだ、みんなと掴んだお仕事というか、みんなのおかげでゲットできたお仕事だから、なんかみんなと直接的になんか関わることはできないけど、なんか楽しんでる、なんか多分人生で一番楽しかったロケだと思う。楽しんでリコちゃんの人生の一番の思い出に なったんだって思ってほしい。なんかそう、なんかすごいみんなのおかげでつかめたお仕事だったから、だからなんかみんなにね恩返しみたいな感じがね、これで できるのか不安だけど、なんか楽しんでる素の自分で、みんながきっと2年間も私のこと推してて、こんな姿は多分見たことないと思うから、えもう2年だね。そう2年間も私のこと推してて、こんな私の姿を見ることは多分一生なかったと思うから、2年越しのデートみたいな感じを楽しんでもらいたい、みんなには。そうそう2年越しのデートだと思って、これはいつも私がなんか変な服着てわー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 騒いでるだけじゃないリコちゃん見てね。たけさんありがとう。 I love you と可愛いとバラと千万両とハートと雪と GG ありがとうそうぜひぜひよろしくお願いします。そう絶対ね一生できなかったと思うこんなこと。でもマジでね、もっと布の面積が狭いグラビアしたいよねなんとは言いませんが、もっと布の面積狭めなやつがしたいです。私は欲を言うと、リコさんはもうちょっと布の面積が狭くならないかな。うん、それは多分永遠にできないのかもしれないけど、うん、そうできないと思うけど、メモメモ、いつかできたらいいよね。でも結構したいメンバーとかもいっぱいいるから、絶対に私は早い段階でしたい早い、うん、そう
そうだよ、ピチピチのうちにさせてほしいなって思うよね、思うよ。そう、きっといる。え私のこと親目線で見てるから辛い。イクがぴょんぴょんありがとう。なんかお猿。そう、うん、どうなるか分かりませんが、これからも見守っていてください。やばいよね、20よ、もうちょっとで20。うん、そうなんです、ありがとう。なので頑張ります。工藤は、工藤は頑張りますね。皆さん20歳ですよ、リコチ、リコチ20歳、リコチ20歳。そう、私もうリプ編全部返したと思う。帰ってきてない方は本当にごめんなさい。見てみよう、リプ編帰ってきてなかったら皆さん本当にごめんなさいね。多分いっぱい返せてると思うんだけど、どうかな。でもちょっとね、21時15分超えてるやつは、21時が最低ラインなんですけど、21時15分はちょっと押しすぎたので、21時15分以内だったら返してると思う。そう、間に合わなかった人、そう、21時15分までのやつは返してる一応。そう、次は1万人でファンミーティングを開きましょう。ファンミーティングを開いちゃいましょう。全員多分返したと思う。でもなんかちょっと失敗したなって思うのが、フォロワー様5000人突破記念だったから、私のことをフォローしてない方には返さなくてよかったんじゃないのかなと思いました、ね、ちょっとなんかカマチョみたいな感じのファンの方がちょっといて、ちょっとそれは不快に思いましたね。そう、私のなんかね、ちょっとそういう人もいて、まあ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 って感じだけど、そう、無になって返しました。そう、でも他のやつはめっちゃ愛をもう愛を出して、もう他界した、なんかすごいひどい、なんか他界したファンの方が急になんかヤッホーみたいな感じでフォローもしてないくせに。フォローもしてないくせに、そう、なんかリプしてきたから、はぁって思いながら、ちょっとはぁって思いながら心を無にしてね、あの返信しました。まあさ、もうちょっとそういうところのスルースキルは一応ついた方、あ、返してた、まあ、ちょっとスルースキルはちょっとあの2年間のアイドル歴でちょっと養われたと思うので、そうだからよかったな、そこはね、そう、ちょっとちゃんとできました。そう、あ、ちょっとだ、もうちょっと、あってなるよね。でもできました。そう、心は広くいきましょうね。そういうのは全然もう心を無にして返してるので、そう、いやだみたいな、もうこんな感じ、いやだみたいな感じで返しちゃった。でも今日めっちゃなんか朝からあのみんな起こしちゃったんじゃないかなってぐらい朝からあのリプ返してたから、多分返したと思うんだけど、今見てる、そうみたいな、そう、めっちゃ朝に返してた、移動の時間に、そう、ん、あ、返してる、そう、でも覚えたよね、ここに来てくれた人は。普段からリップ送ってくれる方のありがたみがわかるよね。普段からリップ送ってる人はもうね、マジであの返してあげたいぐらい、うん、じわる。めっちゃじわる。みんなと話せるの楽しかったな、お話し会以外。でもすごいなんかお目目がね、やっぱお目目目目目って感じだったから、そう、お目目になっちゃった。リプ編のリプ編もめっちゃ楽しくて、リプ編したんですけど、その返信をなんかしてくれる、あ、返してますね、私ちょっとそこを見れましたけど、ランダムに出てくるからね、毎回難しい、そう、なんか毎回
目ん玉が乾燥する。なんかランダムに出てくるから。まんまんま、うーん、まんまんま、せやで。え、でもそれは私は、あの、私はめっちゃあの文字を書くこととか人と話をすることが好きだから、全然そういうの苦じゃなかったけど、ちょっと高い下ファンの方がフォローもしてないくせにちょっとかまちょしてくるのはちょっとイラついたかなと思うぐらいでそれ以外はもうめっちゃあの可愛い、あのみんな優しくて可愛いファンの方、もう大好きなファンの方からリップをもらえて、それを返せるのが幸せだった。そう、逆にマジでみんなの話してくれる内容がめっちゃ優しくてめっちゃ嬉しかった。そう、リコちゃん好きだよみたいな、そう、そういう感じですごい返してくれたからめっちゃ嬉しかった。もし返してないのが見つけたら、多分ね、それは私にね表示されないようになっちゃってるんじゃないのかなって思う。分かんないけど、分かんない、うーん、やめといて。多分私が見る限りは返してるっていうか、21時過ぎてるやつにはもちろん返してないですよ。そう、意外と来てた。21時が終わって、ああ終わっちゃったって送ってくださってる方も何人かいて、それは心の中でリプ返しました、残念みたいなそうだけど、まあ、私のスマホの中ではそれが原因だから多分きっと見れないと思うから、そう、もし本人がね言い出したら返します。俺ちょっとリップ編来てないんだけどみたいな言い出したら、あ、ごめんって言いますね。どうなんだろう、ちゃんと返してるか不安ですね私。そう、不安です私ね。返信ありがとうファンも心を広くですな。そうね、そうだね、期待しないのが一番だよ。期待せず生きていく。キャッ、だてちゃんかわいい、ありがとう、うん、そう、でも楽しかったから、しかも間に合わなかった人もいるからまたやりたい。あと他ランダム先着ランダム10名みたいな、先着10名様とかしたいよね。ランダムで上から10名ってね、したい。どうなるかなね。そう、でも私1万人超えたらファンミーティングしたいっていうか、私ソロ公演したいんですよね。ずっとしたいって言ってるの。そう、それが絶対叶わない夢、わかんないけど叶えたいな。ファンミーティング絶対したい。え、フォロワー様1万人超えたらフォロワー様の中からファンミーティングしたい。ファンミーティングってどうなのか知らないけど、なんか指原さんがファンミーティングしてるのを見て、あ、いいなと思って、してみたいなと思った。ファンミーティング、目ん玉が乾燥する。あー、楽。楽ちん、何も見えない、ここからこうぐらいしか見えない。そう、もうショールームのソロ公演がちゃんと私ができるようにならないとなと思って、それを今考え中です。そう、まずはショールームからソロ公演をして、それを運営さんに見つけてもらうところから始めようと思った。そうだね、言い続けるように頑張る。でも結構ソロ公演をしてるあの先輩とかにちょっとお願いして、あのお願いというか教えてもらって、なんかちょっと相談そうしたんで、そうできるといいですよね。オンラインでなったらいいよね。キヨ兄さんありがとう、ペンライト
ね、専用劇場があったらワンチャンねできたかもしれない。すごい、私ってそんな目悪かったっけ。今日疲れてるのかな、目がちょっと疲れてるのかな。ここでもう見えなくなっちゃった、やばいな。ここでここが見える距離、やばい。目がなんかちょっとくすんでる。大丈夫そうね。目が今日朝から酷使してたから疲れちゃったかもしれないね。うんね、握手会したいね。専用劇場誰かプレゼントしてくださいあー、岸田総理いないかな。岸田総理私の配信見てないかな。岸田総理ね、コンタクトって使えちゃう。色素薄く見える。岸田総理私のショールーム見ないかな。岸田総理がリコチ推しだからリコチに劇場プレゼントして、リコチは毎週末にソロ公演をできるようにしてあげようみたいな。岸田総理いないかな岸田総理ね、企画書を作ってまずはショールームから、ショールームでリコチ公演をするのがベストですよね。ちょっと考えましょう。でも考えてるけど、私なんか毎回やろうと思った時にちょっと忙しくて、いろんなのがそうあったから年内にはしたいですね。できるように頑張りたいけど、しようと思ったらまたダンスのあれがあったりして、そう他に優先順位1位で覚えなきゃいけないようなのがあったりするから、そうね。広島駅にさ劇場できんかね。それがいい。そしたらさマジでさ目に留まるかもよ。みんなもさ交通の便がさいい。優しい。みんなメンバーのみんなもなんかメイドをさすごい見てくれて優しい。ごめんなさい、騒いじゃった今にだ。優しいんだね。ちょっとじゃあツイートのあれ見てみよう。リプメイドさんの。じゃあちょっと年内にはなんか3曲ぐらい覚えるように頑張ります。私らしい曲ね。本当に死ぬほど可愛いリコチが宇宙で一番可愛いです。見ます。もう可愛すぎる。あなたがあなたが可愛いです。それは俺だけに見せてくれるのかと思ってたのに、他の男にも見せるんだ。めっちゃ嫉妬するわ。わお大胆な男。可愛すぎて息止まった。それはもうあなたが可愛い。それはもう最高ですわーい。そのわーいには何が詰まってるんでしょう。リコチの太もも好きです。直球ですね。やばいよリコチ。何がやばいんでしょう何がやばいんでしょう。ムムム。何がムムムなんですか。こんばんは。へえ、いいじゃないっすか。ぜひとも見たいね。お、いいですね。ワンダフル何がワンダフルなんでしょう。めっちゃかわいい。さらに好きになっちゃう。お、これはもう沼ですね散らしますね。ジュラシックパークです。絵文字の真似ねっていう人がいますね。人もかわいいかわいいみたいな多分そんなんだよね。おう、何がおうなんでしょう。 Very cute。 おう好きって。おう、リゴシ最高。おう膝だ。ざわざわ膝は膝はざわざわ膝は膝はすごいざわついてますね心が。絶対領域最高、楽しみすぎる。リコチメイドめちゃくちゃ可愛い。わお。もじもじっこりもぜひ見たすぎる。見て見たすぎる。わあ。そう。ニーハイがねでもなかった。確かに周りから私も叩かれるんじゃないかって不安だったんだよ。マジで。でもみんな優しすぎて。可愛い。ありがとう。可愛い。今日公開された写真スマホのホーム顔にします。もうこりゃ眠れんわほう、何がほうなんよ。ちょっとなんかほう
一息ついたかな、ね、絶対領域、こんなに可愛いメイドさんとは可愛いドキドキです、もう本能のままに書いとる、この人めっちゃ楽しみ、ありがとう、リコチメイド似合うよね、本当初めてやったけどナイスですねやっぱメイドならニーソでしょ、リコチの絶対領域見たかった、これも絶対領域なんじゃない、わかんないけど、足かわいいとはとはかわいい、ありがとう、ピザって10回言ってみて、ピザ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 、膝膝周り傷おったの、おった実は、ダークナイトが、ダークナイトメアが隠されてる、ナイス太もも、この人はもう本能のままに生きてますね、いいね、この人も本能のままですね、ありがとうございます、この方も本能のままですね、はてお尻は堂々と見せて、何か不思議な言葉か、どういうこと綺麗ですね、あ、23になっちゃった、綺麗ですね、ありがとう、ありがとう、みんなありがとう、すごい、みんないいコメントをしていますね、リプライが可愛いって、ありがとう、足がサイ&コー出れます、出れます出れますですかなんかリプがいっぱい、え、ほんとリプがいっぱい届いて嬉しいです、膝より太ももはとはみたいなみたいな、なんか分からん、開花しとるん開花しとる、この人はすごい、みんな正直者でいいですね、正直者ですね、ちゃんといいねもしてくださいよ皆さん、もう私もでも太ももいいよね、太ももって夢があるみんな可愛い、なんかコメントしてくれて可愛いありがとう、みんな私の記事絶対見てね、みんな絶対見てね、すごいいいねしたい、マジでありがとう、膝の裏見えるかな、そう、膝の裏、へへへへ、 Open your mind、 わお、リップ編、そう、めっちゃリップ編できて楽しかった、うん、500回、え、もうそんぐらい見て、500回見て脳裏に焼き付けて、ちょっとみんなと近く目に見えた、脳裏に焼き付けてください、マジでもう脳みそのロック画面私にしてください脳みそのホーム画面私にしてください、脳みそのデスクトップを私で、デスクトップ私にしてよ、みんなお仕事でスマホ使う方います、なんかパソコン使う方います、デスクトップ私にしてよ、うん、え、膝裏派結構いらっしゃるのね、ね、結構いらっしゃるようですよ、もうしてる、強い強いさすがだね、え、みんなリプもいいねもありがとう、仕事にならない、もうねハスハスだよね、きっとみんなハスハス、リコチリコチみたいな、すごい、撮影デスクトップリコチにしてリコチのホーム画面ブサイクリコチだよブサイクな私を見て食欲が失せるように頑張ってます、こんな私って本当に多分本当にやばいんですよ、本当に私って、あ、こんなこと言ってごめんなさい、みんな私のことをきっと可愛いって優しいから思ってくれてるかもしれないけど、結構私ちょ
ちょっとなんか自虐、そう結構なんか不細工な私にしてる。でちょっと食欲を失せさせて可愛くなろう大作戦を頑張ってるじゃあみんな応援してて。その代わり私が不細工な私をホームガにしてる代わりに、みんなは可愛い私をホームガにして、うん、可愛い私をホームガにしてください確かに愛着が湧いてくるかもね。でも本当は パンダのシャオシャオ、リコチの前髪どうよその写真いつ届きますか。わからん、ホーム画面リコチのやばいよそれは。ホーム画面はメイドリコチにしてください。明日からツイッターとかメールに送るあのメイドリコチのオフショットにしてください皆さん。メイドリコチでもちょっとメイドさん楽しくなりましたね。髪の毛こんぐらいにした。設定完了偉すぎる。いつか頂上ツインテールしたいと思います。生誕祭とか。オンリーリコチ is in my home screen now やるじゃんそうメールは画像がね、そう荒いよね。本当はもっとツイッターにも載せられないような写真をメールでは載せたいから、なんだかな、どうなんだろう、どんぐらい画像悪くなってるか。ちょっと今日の送った私自分のメールをあの何通送ったかとか確認できるように撮ってるんでちょっと見てみよう。なんかね、荒いな、荒すぎるわこれはね。悲しいねみんなね。おたアイコン、じゃあツイッターのアイコンもメイドリコチにしてくださいね。お、リプしてくれたね、フル画像で見たいよね。見せたいもん私も。リプしてくれたの。あ、したよ。天才天才かなかじり虫になってかぶりつきたいやばい、なんか絵文字みたいなすごい欲望ですねこっちがもじもじしちゃう。わあかわいい、みんないいですね皆さん。ああ今日もちゃんと筋トレして寝よう。そう、私はいつか布の面積が最高に狭い、いつか布の面積が3センチぐらいのグラビアをしたいので頑張って体を鍛えようと思います。頑張って体を鍛えようと思います。よろしくお願いしますうん、あ、ブログとかでも載せちゃおうね。あ、それいい、ブログなら他の人も見れちゃうもんね。めっちゃいい、ブログで。そしたら画像、え、ね、ブログの写真ってさ、でもさ保存できなくない、みんなどう。え、ブログの写真ってさ保存できなくない、みんな。え、ブログの写真ってどう？ブログの写真ってさ保存できる？あれ、あ、スクショね。ツイート、じゃツイートはもう最高に可愛いの、じゃスクショしてくださいね皆さん。やっほー、お、ログイン。私も STU のね、あのブログを読むやつね、やってるんですよ。
れれれれれれ。全文コピーして携帯のメモにやった。すごい。保存アプリ使って保存。えら。保存する方法あるんだ。じゃあもしかしたらブログも最適かもね。あれれなんかじわじわ、ちょっとあれれ、そんな、なんだろう、びっくりした。確かに拡散できない。やっぱツイッターしか勝たんな、ツイッターしか勝たんなね、ツイッターしか勝たんね。ナイスとミーチューユージャーパリパーク。じゃあツイッターで皆さん、いい可愛い写真を載せていきたいと思います。いっぱいリップとかいいねとかリツイートとかしてくれたら嬉しい。見てみよう、みんなの写真を。あ、みんなどんな加工する？私加工これ無加工だからさ、無加工なのにさ、すごい可愛くさ撮ってもらって。あ、やっぱできるオタクはちげえな。もうこれにしとる。おもろい。あ、できるオタクはちげえな。もうこれにしとる。あら。できるオタクは違うね。面白い。さすが。やっぱ、敵オタは違うな。できるオタクは違うね。あー、すごい、みんないっぱいリプ送ってくれてる。いいですね。オタの鏡や。アプリイメージトレイン。でも普段はもう爆加工です。え、ヘッダーぜひ作って。でもね、今のあれに満足してるからね。え、でもね、寝そべった写真とかもあるんだよね。そう、寝そべった、ちょっと調べるね、見てみるね。有能オタはやっぱちげえな。有能オタク。あ、寝そべってるやつはないな。なんかかわいいリコちゃんみたい。なんだろう。なんだろう、すんげえ二重顎の写真もある。ちょっと待って、でかすぎてちょっと見せらんないや。でかすぎたな今。寝そべったやつもあるんだけど、でも足が伸びてないですね。ちょっとでかすぎたな今のは。ちょっとでかすぎて、まずドスコイって感じ。ちょっと動画はないね。でも萌え萌えキュンされる動画は見せらんないね、やっぱちょっと見せらんないません。そう、でもみんないい、楽しかった。でももっとヘッダーに したらめっちゃ可愛いのとかあるから、それ早く載せたい。多分1月号とかかな、多分そんな感じだと思うんだけど。やった、先輩めっきゃわって。ありがとう、みんなリプ天才リプライヤー待ってたぞ。要チェック。せやで。みんな。要チェックやで。そうよ。じゃあ、すると私、明日は朝が早くはないけど、寝ようと思います！筋トレしないといけないんで。ちょっと布の面積、狭グラビアを目指す工藤は。筋トレをしないといけないので、早めに寝たいと思います。もじゃもじゃ寝よ、ね、寝よ、みんな。でもちょっとメイドさんリコチを
メイドさんリコチを見たみんなはドキドキして眠れないかもしれないけど、頑張って寝て。お、これからちょっと応援していいかな。ええー、で。あさり？貝殻か、ごめん、あさりじゃない。早寝しよう。ね。みんな、工藤のギャップに燃えてハサハサしちゃってください。じゃあね。うん。関西弁多いかもしれん。関西弁で、でもなんか元から結構なんか関西弁使うタイプだったんで、なんかノリの時とか、そう。たけさん、ひまわり29さん、じんさん、かずさん、めちきのこさん、あんりゅうさん、たつやぽん、そらなるさん、だいすけさん、くぼずんさん、くにちゃん、トリックさん、だんけうどんさん、なべさん、野口さん、リコポッポさん、のりみおさん、ちゅうちゅうさん、ほたてさん、こきたん、もびさん、きお兄さん、ジョノラニコメグレさん、としきさん、マシャさん、おへそさん、つのさん、伊藤ひろしさん、ぶんちゃん、しわいさん、りょうたんさん、ぼやっきーさん、しおつゆさん、そして本日の秋元先生役はマイコル先生です。ちんちゃ、かむさはむにだ。ありがとう、りょうじいさん、はるるんさん、ありがとうございました。そして本日のメルヘンチェンジ第3位はトトさん、ありがとやでありがとやで。そして第2位はタッキュー、タッキューありがとやでありがとやで。そして第1位はティウさん、ティウさんありがとやでありがとう、ありがとうございました。皆さん、私の配信を最後まで見てくれてありがとうございました。お、目が好きでタイプ、嬉しい、ありがとう。お誕生日だったんですか、ティウさん。楽しい誕生日でした、今日が。うん、おめでとうございます。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアティウさん、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとうございます。おお、誕生日にメイドのプレゼント、どうぞ絶対エセ関西弁だよね。そうだから、絶対エセ関西弁って言われるから使わないようにしてたけど、リプ編では結構出ちゃった。うん、一番目のお祝い、強い、ツインティアで、ツインティアで、いいねしてくれ、そして今晩の抱き枕にしてくれ。じゃあねアンミカ写真来た、やで、かわいい、やったじゃあみんな、今日も一日ありがとう、おやすみなさい。僕は方言わかりません、教えてあげるよジョーニー、ジョーニー、みんなバイバイね、いい夢見てて、見て、おやすみやで、いい夢見てねな、見てな、みんないい夢見てや、おやすみやで、ごまを、おやすみむにだやですごい、もう渋滞してる。じゃんね、おやすみやで、ほな、ほな、おやすみやで、またな、はよ寝なあかんでー。